まずは鈴木選手からお願いします。鈴木選手 65.95 クリアです。クリアしました。クレベル選手 66.40 400g オーバーです。なんと、チャンピオンクレベル選手 400g オーバーです。昨日がめっちゃ恥ずかしいで、みんな全員見てるできなかったで恥ずかしいです。すごい恥ずかしいです。クレベルはこの場でタイトル剥奪になります。明日もちろんタイトルマッチとして行います。千尋が勝った時、千尋はベルトを巻く。クレベルは勝ってもノーコンテスト。もうここまで来たら関係ないんですよ。クレベル選手、俺はやります。関係ない。俺ら全力で戦いましょう。問題世間がなんて言っても俺が OK って言ってるんで、正々堂々明日やりましょう。大丈夫、関係ない。大丈夫。体重なんでわからないけど全然落とさない。一緒にそんなにいてるから私のすごい汗に出るけど彼の頭とか背中とか胸でも全然汗が出ない。本当になんでわからない。ミートやった、サウナやった、お風呂やった、布団もやった、全部がやったんで最後までが頑張った。8試合目から13試合目の選手の皆様リングです。リングチェック残り1分です。4分経過、残り1分です。Ali dentro do ringue ele ainda estava me tocando muito ali. Mas a hora que eu vi o público, o fã, ele tocou muito no meu coração ainda. Mas eu sabia que hoje ia ser um dia especial, que eu ia ganhar essa luta. Meio quieto assim, mas ali quando entra na cerimônia, ali eu sei como a energia do público, a energia das pessoas contagia a gente. E eu me sinto abençoado e privilegiado. MMA フェザー級タイトルマッチを行います。流行る気持ちは抑えられない木村選手。木村選手 72.50 クリアです。クリアしました。ちょっと余裕があるんだぞってとこにして、そのぐらい減量はすごい順調でしたね。恵まれたこの身体能力と柔道で使った寝技、今後の異種格闘王6下り。 K1 は世界が狭すぎた。もっと広い世界に飛び出していろんな相手と戦いたい。元 K1 スーパーウェルター級王者、狂気のビッグマウス系木村フィリップ稔です。7年ぶりのライジンのリングです。キックボクシングルールで始まりました第1ラウンド。リングアウトして相手の隙を作って手堅く丁寧な試合運びでっていう。左ノック飛ばしていきます。この当ててこうやったらボディで取れた。木村選手の試合見てボディフック、そこから顎に結構やってる練習したけどちょっと失敗しちゃってガードできなかったで。これやばいねこのパンチ。ボディ効かした感触があったんでちょっと仕留めにいった感じですね。自分でも膝打て、自分でも膝打て。ロックダリー立ったまま失神してましたよ。ゆっくりと大木が崩れ落ちました。これからライジンのキック俺がいれば間違いないと思うんで、僕はもう安保もよく分かんないですけど、誰でもかかってこいって感じなんで
よろしくお願いします。すごいケロだったよあれ。知ってた？蹴ってない。作戦ですね。ダディ、Thanks ね。いやいや全部ある。ありがとうございます。六本木で。気持ちよかったですね。スカ勝ち。俺にしかできないスカ勝ち。アンチの歓声がめっちゃ聞こえましたよ。天心とか武尊選手がキックボクシングじゃないんで、あくまで軽量級は全く別物なんで、はい、生物的に違うんで、これからこういうキックボクシング立ち技を見せていくんで、ついてきてくださいって感じです。はい。あいつの試合やばかったなっていうところをしっかりと分かる形でこれで決めたいなと。倒してこうベビーメたちが喜ぶようなやばい試合をして見せたいですよねとにかく、問題の入場テーマ曲、これは希望通りエルレガーデンのサラマンダー雷神学びました。肘のカリスマによるザックザックのぶった切り爆梅ショー。おなんと曲が変わった。ハイパーヨーヨーがいきなり現れた。後ろでなんとセコンド機が踊っている。代表もそしてトレーナーもハイパーヨーヨーに染められている。あいつらふざけすぎてる。佐藤大輔、雷神、あとハイパーヨーヨー、それに加えて今回まさかの身内から敵が出たと。あれは本当にあいつらもやばかったな。鈴木千尋の兄鈴木博樹初登場。ここまで17戦15勝2敗 9KO。 鈴木博樹が梅野源氏にヤバい敗北を味わわせに行きます。前回はあっという間にトレント・ガーダムを下してしまった。あの時はトレント・ガーダムをカーフキックで21秒殺。さあ今日は肘を見せることができるんでしょうか。染まってきています。さらにこのローキックを繰り出していきます。おい、聞いてる聞いてる。前に出るのは梅野源氏です。多分でも下がるだろうなっていう、肘も相当警戒していただろうし。1は1。左突っ込んでいきました。右目の上なんですが鈴木ちょっとカットしていますね。1ラウンド終わった時からもうこうセコンドがペースも完全に握ってるし、ここからギア上げてからどんどん効いてくると。来た来た。足も効かされてミドルも蹴られて結構もう切羽詰まってたんですけど、セコンドだったり仲間からこの最後の1秒まで諦めるなって言われて、肘打ちも見せます。これもですよ。そうですね。梅野から始まってますよね。飛びだ。なんと梅野の意識が飛んだ。前触れもなく。はい、もうずっと練習でなって肘に合わせて顔前出るんで、そこに膝を背負うっていうのをずっと練習したんで、僕の突破口がそこしかなかったんで、逆にそれをドンピシャ立てて今回勝利をつかみましたね。やばいだろうですね。もう僕のキャッチフレーズにしちゃおうかなと今思ってるんですけど、弟に負けないように頑張ろうかなと思ってるんで、はい、こういうのをお願いします。ちょっとまだその瞳おぼつかない表情です。記憶ないかもしれない。何に倒れたのかちょっと分かんない。それは分かる。飛び膝で
KO 負け、梅野源氏やばかったなっていう。今回の試合結果は全く関係ないですよね。鈴木選手がやっぱりいろんな対策を練ってきたんだろうし、あれは、鈴木宏選手がやばかったなっていう。そこからどう復活していくのかっていう復活劇を見せて梅野源氏から、学ぶっていうのを、ファンの方たちに見せていきたいなっていうような思いですかね。いつでも戦えるようにはね仕上げてきたんで、次があると思わずにしっかりね気合い入れて、とりあえずさっさとね怪物買って僕が上に行こうかなと思ってますね。朝倉未来1年チャレンジ出身ファイターがついに格闘メジャーステージライジンでの戦いというフェーズへ。西谷大成、伸びしろしかない伸びてる最中なので、その過程を見てもらえたら嬉しいかなと思います。早くも瞳孔開きっぱなしの脳内麻薬ドバドバ状態。ガンギバリ集中ピキピキドカン怪物くん鈴木宏明。いくぞ一発目。さあこの2人の対戦が始まりましたが、右フックからまずはタックルに行った。組みに来ましたね。西谷大成が組みに行きました。ちょうど見せかけてくる。なるほど。タックルだけ1本目絶対取られると思うんだよ。グラウンドの強さですね、グラウンドコントロールに長けてるので、この辺はけどうまく立ちましたね。立ち上がったところ、そして今かぶった状態であります。首を抜いて最初でも立てるというか立たせたというか、もういつでも取れるっていう風に僕勘違いしちゃって。飛び膝入ると飛び膝。さあここ近づくところちょっと危ないところでありました。飛び膝。しかし左だ。カウンターのパンチを浴びてしまった。ワンパンチだ。いやアドレナリン全開ですね。見てるんですよね。よく左出したよね。そして左蹴りも頭を傾けてかわしながら、ただ西谷選手の膝もすごい良かったですよね。タイミング的には合ってたんでちょっとずれてしまったんですけど、ありがとう。君のおかげや。めちゃめちゃ頑張れたからよ。またやろうぜ。もうやらねえよ。やんねえのかよ。やらんのかい。いえ、最高だね格闘技。脳汁出てましたね。脳汁ガンガンですね。もう濡れちゃったって。それダメ。違うね。それはダメ。先生、いややべえ。格闘技最高すぎた。これ負けたらもうしんどいだろうっていうのも分からなくはないけど、戦うだけを考えてたっていう。怪物くんだったっすかね。ちょっと昭和生まれの意地を見せてやったかなっていう。誰まで。もう誰もやってももう誰もほんまにごめんなさい。自分の攻撃に意識を持ってきすぎてて、自分の膝に全神経持ってってるから相手の攻撃が見えてないんですよね。1個のミスでね試合が決まっちゃうレベルの大臣っていうのはね、試合は面白かったんじゃないですか。みくるさんの弟子かもしれないですけど、もっと僕できるんで、これからちょっとそれを証明しに戦っていきます。寝技の対応も進化した上田幹雄の最強を証明する15分間の舞台へ、1年間の思いを胸に覚悟の歩みを進めます。8月13日で50歳になる柔術怪人関根シュレック秀樹が MMA の世界に飛び込んできた極真空手の頂点上田幹雄の前に雷神の門番のごとく立ちはだかります。 MMA ルール5分3ラウンドが始まりました。ファーストコンタクトですね、注目するのはこの左のねこれですね。振るときも抱えてもいいよね。距離感ちゃんと作れれば組まれることはないって自分やっぱそこの自信はあるんで、あとは自分の好きなようにやれってことで。
左もらいたくないですよね。左回りしたい。飛び込んでいったが、これを一旦来た。左の膝、グランド来た。シュレックがグランド来ている。左のキック止めた。上田の息を強いな。極真の打撃でホームに去りました。行くからね。はい。いいね。気にしないでしょうね。クレベルに。はい。ごめん。いいよ、全然大丈夫です。それで気にしないといけないから。顎は大丈夫です。顎は大丈夫ですけど。目です。目。悪い癖なんだけど焦ってタックルいっちゃったなっていう一つのミスを上田選手はやっぱり見逃さないというか連撃ですよね。空手の素晴らしいなと。ただまだ俺も引退しないんでね、また一つ一つ積み上げて心が折れなければ負けじゃないんで。この1年間死に物狂いで稽古してきました。それがこういう結果になってよかったです。自分はまずこのヘビー級で日本のトップを取ってそのまま世界に行きたいです。よかった。一安心一安心。いろんなこと思いましたね。いや空手だけしかセンスないんじゃないかとか、なんで空手やめちゃったんだろうとか、正直いろんなマイナスな考えもあったんですけどね。でもやっぱり自分自身の目標は皆さんに恩返しして自分の強さを証明するということなんで、スタート時点に立ったんで、本当に嬉しいです。よかったです。ザック・ゼイン、南の楽園からの刺客が北の大地に初めて足を踏み入れます。もう一度あの輝ける場所へ再起をかけるお祭り男、谷地祐介の入場です。前で戦うっていうのが俺のテーマ今回、殻を破るためにも。ザック・ゼインの方がわずかに上回っているリーチ。ただそれを恐れず前に出たい谷地祐介。さあまずは第1ラウンドです。足を取った。そのまま足すくいましたね。はい、足をすくって後ろに組みついた。ここは谷地選手の本当強い場所ですからね。はい、プレッシャーをかけ続ける。カンって始まってすぐ前に出れたのと、あと作戦通り、出しながら組んで中間近距離で圧力強い相手に対してちょっと引いちゃって差し込まれてバランス崩してドーンっていうのがやっぱり俺のダメなところだったんで、ちょっとしっかり近い距離で攻防で譲らないっていうのをずっとやってました。相手が下がってくれたらそのまま耐えきれるし、詰まりすぎたら組んじゃってとか嫌がってきたら組んじゃってでテイクダウンしてっていう作戦だったんで。おっといきなりスープレックスのように投げていた。そしていいですいいです。バウンド手首制してるじゃないですか、あれすごい有効ですね。さあ後ろに回ってここから攻めてるな。ここまでは谷地がずっとコントロールしていました。チョークだ。完璧勝利谷地祐介。戻ってきたお祭り男。笑顔の谷地祐介久しぶりです。完勝一丁上がりだね。テイクダウンしてから亀で叩いてっていうのは、得意な僕の形なんで、その中でバック取って、1本決めたらおまけみたいなもんで、やりたいことはできたんでよかったです。一言だけ、7月のスーパーライジ僕暇なんでぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。完璧な完璧。いやでもちょっと荒くなった力でやろうとして外国人選手に勝っていってでまたライジンのベルトに絡んでいけるような立ち位置まで今年持っていけたらなと思います。よく最近影が薄いって言われてましたけど、これでちょっとまたみんな俺を見る目が変わってくれたのかなと思うんで、またここから一つ一つ勝って説得力を増してベルト巻きたいですね。天下無双の火の玉ボーイからゴミ高取から託された魂がクレイジーダイヤモンドの拳に吸い込まれていく。野望むき出しの3分間で人生を変えられるか、その拳。天下無双の稲妻ボーイ鈴木千尋。
チャンピオンから前チャンピオンとなってしまったクレベル小池、開墾と悲しみに包まれ丸腰となった前チャンピオンクレベル小池が鈴木千尋の前に今立ちました。共に敵を確実に仕留めきる武器を持つ者同士、どちらが先に己の持つその必殺技を決められるかという戦いです。リングサイドを朝倉未来が見つめます。実は鈴木千尋ファーストコンタクトでいつもインローをほぼほぼ蹴っているんですが、今回はそれをやめるという話をしていました。そのインローの瞬間相手に捕まってしまうから、だから今回はパンチで組み立てていきたいと話をしていました。ご覧の通りインローは打っていません。画面左鈴木千尋です。僕はやっぱ打撃を当てるがやっぱり僕の作戦でしたね。スイッチしていきます。クレベル小池、そして右一撃入りました。感触はあって仕留めきれなかった、ただそれだけですよ。柔術の自分の一番の強くのポイントでも、自分の今ちょっとキックボクシングで信じてるとかモエタイで信じてる今自分できるよ。ここですね。タックル入ります。シングルレッグ。さあ捕まった鈴木千尋、そしてパンチを放っていきますが抱え上げてテイクダウンを狙っていく。打撃を散らされてもテイクダウン、本当に基本だなっていう。僕は打撃が続きに勝負の瞬間が来て僕は逃しちゃった。クレベル選手はその瞬間を取った。Ali, a hora que coloquei ele no chão, eu sabia, né, que eu ia ganhar minhas posições ali, que ele ia errar. ここはクレベル小池の登場。さあここでマウントポジションを取っていきます。クレベル小池、ここが一番重要です。序盤に訪れた正念場を迎えています鈴木千尋です。そして上から肘も落としていこうというクレベル小池。やっぱポジショニングがうまいですよね。三角狙ってるのが分かったんで、ちょっと不用意にブリッジとかできないなっていうのはあったんですよね。E como eu falei, ele estava preparado ali para minhas defesas de triângulo, pegada de costa. A galera acha que eu só tenho isso, né? クレベル選手、あれですね。Mas eu ouvia muito Satoshi, a hora que eu montei nele. Você faz essa bem, você faz essa bem, tá? Então, o Satoshi sabia que ele era uma posição forte minha. No entanto que ele ficou falando, tá na sua, pode ir, vai no braço que tá na sua. Então ali eu só queria bater para ver o que ele ia me dar, e foi justamente quando ele me deu o braço ali eu fui. そして今左足を相手の頭にかける前にこれ決まる、これ決まってる。強いよ。勝者クレベル。なんという強さだクレベル小池。寝技に引き込まれてしまえば最後このモンスターを止めることはできない。Primeiro de tudo, eu agradeci ele por ter me dado a oportunidade de lutar com ele mesmo estourando no peso. E parabenizei ele porque ele é um moleque duro, né? Ele vem de 5 vitórias consecutivas no Rise, é campeão de kickbox, é um moleque bom. Então eu parabenizei ele e agradeci muito a ele, né? Moukai やり直すって気持ちですね。チャンピオンになることです。それは変わらないんで、最後に勝つ、それが多分俺の人生だと思うんで、もう一回ベルトに挑んでそれを取って僕は笑いますよ。次は最後に勝てばいいんで大丈夫です。次さあ柿原さん、一個お願い。自分のすぐ立ってるマッチでよろしくでお願いします。すいませんでした。みんなライブ1、2、3、ありがとうね、応援で。おめでとう。あ、すみません。あ、変わります。
仕方ない。またチャンプだってね、とにかく強いじゃん。分かった。ボス、いつもありがとうね。試合が今日は本当にありがとう。頭で言ってください。ありがとうございます。半分半分嬉しいなんで今日試合勝ってる。でも寂しいでなんでベルトなしでまあしょうがないです。自分でまだチャンプでみんな分かってる。もう予想通り。予想通りです。僕ずっと言ってましたよね、中堅選手だったら。はい。まあでもどっちにしても俺が木山君に勝ったらやることになるじゃないですか。朝倉絶対勝ちます。自分の朝倉多いんで、ケラモで強いな。ケラモ危ない。レスリングとか1ラウンドでケラモすごい強いだってる。でも私信じてるの朝倉多分パンチ入ってるか KO できるな。パワーとかレスリングとかフィニッシュ力あるんですけど、打撃が雑な部分があるのでそこに合わせるかな、合わせるんじゃないかな。それはもう自分もう一回朝倉の戦うで私待てます。でも誰でも戦うみたいです。後でおみそかで朝倉待てます。頑張ってね。朝倉勝つでお願いします。再びチャンピオンなき階級となりましたこのフェザー級。一体誰がそのベルトを今宙に浮いたベルトをつかみ取ることになるんでしょうか。